フリップスタイル系。映ってんの？映ってると思う。暑い外。暑い。今体重何キロぐらい？昨日私の体重から彼女の体重を引いたら 3.8 だった。すごいかもしれない。ゲップ出る？いいね。ゲップとともに。ちょ待って。